まあ、いろんな競技やってきた人ね、剣道はいたりとかもするので、いろんな打ち方すると思います。まあ、伝統派の人だったりとか、まあ、キックボクシングの人だったりいるんですけど、剣道で打ち方として、基本で言うと、まあ、いわゆるグローブっていうのはこういう、弾くような打ち方ではなくて、肩とこうぶつけるとですね、無差別なんで、またスーパーセーフなんで、やっぱりどうしても、グローブみたいな、もう思いでは倒れないんで、体当たりすごく大きく打ちます。で、その時に重要になってくるのが、まずフォームとしては、足を返して、腰を返して、肩をぶつける。この時に、体重を使って、こういう打ち方をする人が結構プロゲームいるんですけど、そうではなくて、頭の正中線を軸にして、回転で打つ。回転で打つね。この時に体を伸ばして、腹筋張ってね、シュッ、シュッ、回転で打つ。頭の位置が変わってないのがポイントなんで、これ。シュッ、シュッ。この時に、こうなったり、こういう打ち方じゃなくて、回転で打つ。で、この時の問題点になるのが、拳をちゃんと握るという。おー、そう。やっぱり力的が強いんで拳とか結構痛めやすいんです。でボクシングみたいにねグローブ大きかったら、まあ、比較的握らなくてもいいんですけど、うちバンテージも2メートルしかないし、剣作法なんでなかなか難しいんでガチッと握ってください。で握るときは拳固めをすると手首が弱くなっちゃうんで、前腕から全部固めるってぐらいで止めて力を入れます。もちろん最初からね握ったら行きましょう。以上です。よっしゃ。